花火の撮影には場所取りが大切で、雪にも相当神経を使うのですが、まだ雪はよいよい帰りが怖いで、帰り道の混雑はどうしようもなくてかなりきついのですが、あちこちから20万人以上の人が見ていると言われる広島みなと夢花火大会の花火にはそれだけの価値があるのではないかと思っています。今年広島周辺ではこの広島みなとが最初で、次週の土曜日には岩国錦帯橋、またその次の日曜日には宮島と花火が続き、岩国には錦帯橋錦川鵜飼分、宮島には大鳥居の後ろでの水中花火とそれぞれに背景があって絵になるのに比べれば、広島港には風情がないと言われるのですが、1万発と言われる花火の打ち上げ本数は圧倒的に多く、踊る大捜査線、NHK 大河ドラマ八重の桜のテーマ曲、ラベルのボレロ、ビートルズといった流行の先端を行く音楽のリズムに合わせて打ち上げられる花火のスケールの大きさ、豪華さはやはり広島港の花火だと言えると思います。52回化する上越新花火が3つ続けて登場します。まず最初は過去に大曲、父上の両花火競技大会で内閣総理大臣賞を総なめにした実績を持つ茨城県山崎エンタ製造所の登場です。昨年大曲全国花火大会に出品した花と同じ上り曲付き上越新人間熱、精巧かつ繊細な匠の技をご覧ください。宮城港堀内園作に製造の上り分校付き上越新草木ベルギー、最後に分校という星を咲かせながら打ち上げます。複雑な技術を要する至高の技をお楽しみください。野村花火工業、現在日本の花火師の頂点にあると言っても過言ではないでしょう。芸術性を重視し、より美しく、より楽しまれる花火を追求し、不可能と言われていた同心円が50の上越新花火を作り出したメーカーとしても有名です。昨年に引き続き上越新花火にチャレンジ。上り小花付き上越新木崎紅日光、日本最高峰の芸術ドラマを心ゆくまでご堪能ください。今は遠距離でなかなか会えないけど、いつも幸せな気持ちにさせてくれてありがとう。これからもずっと一緒にいようね。大好きです。
おなじみになりました車体を覆うミッキーの大空中ナイアガラ、これでもかこれでもかと打ち上げます。皆さん、息をするのを忘れないでください。黄金かつ華麗なフィナーレ、いよいよスタートです。ご満足いただけましたでしょうか。皆さん、会場の打ち上げ台船にご注目ください。花火を打ち上げていただいた花火師さんたちが台船上から赤いマントで皆様にお別れのご挨拶をいたしております。よろしければ携帯電話またはスマートフォンをお持ちの方はこの光で花火師さんにねぎらいのエールを送ってください。私の合図で一斉に携帯電話などのスイッチを入れ会場に向けて行ってください。それでは参ります。